あれきー。おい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 。もう仕事はほぼ終わったんだ。いや、明日行く仕事する。え？まだ残ったの？もう終わったろ。いや、そうだな、ほとんどまずいけど、明日は雨じゃが、これを着なく仕事する。しかも元気の時になってどうしようかな、やめようかな、まともに仕事してみようかな、やめようかな。もうそんな5年も。うん。